皆さんどうも、高島です。今回はですね、新潟県上越市の中心部にあたります高田エリアを散策した時の様子を皆さんにご紹介したいと思います。こちら今回の散策はですね、泊まりましたホテルからのスタートとなります。で、こちらがね、飲み屋の通りになっているかと思うんですけれども、このようにね、昔ながらといいますか、個人のね、飲食店だったり飲み屋さんが、多数並んでいるエリアになるんですけれども、こちらをまずご紹介してからですね、一旦駅の方まで戻りまして、駅前の様子を映した後に、そこから商店街の方にね、ご紹介しまして、その後に、駅からもう少し離れた大通りの方を、お見せするという流れで行きたいと思います。で、この撮影したタイミングがですね、2020年、21年のね、冬、大変ね、北陸とかこの新潟とかね、大変大雪が降りまして、その後になりますのでね、このように晴れているんですけども、雪がね、それなりに残っているという状況になりますね。ただね、除雪だったり雪かきとか、かなりね、されたと思うので、多分相当頑張られたと思うんですけどね、このエリアの方ね。ということでね、この雪のね、豪雪地帯の割にはかなり歩きやすい感じで、でもほら、このようにね、ものすごい雪が残ってるでしょう。私ね、出身が高知ということもありまして、で、今住んでるのもね、滋賀県なんですけど、その南の方になるんですね。滋賀県の北の方とかだったら結構雪がね、冬はずっと残っているようなエリアとか多いんですが、南の方となると年に数回積もるかなぐらいの感じですのでね、高知もね、最近は本当に積もることがなくなりましたので、はい、ということでね、この高田のね、夜の街をずっとお届けしながら、私のね、雪のエピソードをね、お話ししてますけども、で、このようにね、空き地とかに雪がそのまま積もっていってという感じで、で、なのでね、本当雪というものにあまり慣れていなくて、この時もね、歩くのはすごい大変苦労しましたね。でもこら、これ地元の方だと思うんですけども、ちょっと歩きにくそうなね、感じで歩かれているの分かりましたでしょうか。なのでね、やっぱり今年というかね、2020年、21年にかけて雪の多い時期で、ちょっとね、残ってる雪も多めという感じなんでしょうかね。この時他の都市歩いた時はね、めちゃめちゃ雪が残っているエリアとかあって、っていうかね、この上越市のね、先に言ってしまうと郊外とかもね、めちゃめちゃすごい雪が残ってまして、後で大変な思いをして、で、それも動画に残してますのでね、また別の機会でご紹介しますけども。そんなことを話している間にね、高田駅の方に到着しました。こちらがね、妙高羽生ラインのね、駅になります。ということでね、駅にはね、進学塾だったり、あとカラオケがあるかなと思いきやね、これなんかね、もうやってませんでした。バンバンなくなっちゃってたんですね。駅周りね、多少のそういう飲食店とかあって、で、これ駅前の様子なんですけども、結構ね、大きな、ホテルだったり、マンションだったり、立ってる感じで、で、これね 横断歩道の先雪積もっててね、これ多分ね、本来だったらまっすぐ行けるんでしょうけど、回って、屋根があるところを抜けてくださいっていう、通ってくださいっていう感じに実際なってますね。ということでね、除雪した雪を運ぶトラックとかも映しましたけどもね、こういう方々の努力があってこそね、私がね、のんびり歩けるんですね。なんかニャーニャー泣いてたんでね、行ってみたら、薬局でね、猫ちゃんをね、紐でつないで飼ってるの、がっつり駅前なんですけどね、ちょっと地方感あっていいですね。はい、可愛らしいですね。はい、ということでね、先ほどのトラックも雪を運んでどこかに行きましたけれども、そういう雪ってどこに行くんでしょうかね。いや、大変ですよね、これ。こういうエリアって春が来るまでこれ溶けないんでしょう、気温が上がるまでね。ということで、飲み屋街と、そして駅前のね、ざっくりご紹介して、これから、商店街の方をね、ご紹介していく感じになります。で、やはりね、これ、北日本というか日本海側とかね、本当あるあるになってくるかと思うんですけど、このね、アーケードの屋根ね、これ屋根がないとね、多分本当ね、冬場、人が本当歩けないでしょうからね。もう、よく日本海側で本当見る光景だったりしますけども、本当助かりますね、こういうのね。
で、これ商店街の様子なんですが、まあ、駅周りはですね、結構個人のお店とかが多いような気がしますね。歴史がありそうなお店もちょくちょくありまして。まあ先ほど映しましたけどね、まあ、なんか大型の施設みたいな、ただの商業施設なのか、なんか公共の施設っぽいのもね、ある気がするんですけども、まあそんな感じで、まあ、駅周りはね、そんなに大手の建物、商業施設とかはあんまり入ってなくて、まあコンビニ、先ほどローソン映りましたけど、まあそういった感じでね、この高田っていうのはね、もともと、まあそのこと言ってたらね、少し歩いていきますと、このようにね、ウェルシアのドラッグストアとか、あと結構綺麗なね、飲み屋とか、あと100円ショップのダイソーとか、まあ、ちょっと離れてくるとね、多少こういった大手のあれもありますけどもね、これバス通ってますけども、これね、足の悪い方とかね、ほんと大変ですよね、この雪で滑らないか、ほんとね、心配になりますが、大丈夫なんでしょうかね。これね、奥の方になんか広場というか公園みたいなのありますけど、そこもね、雪だらけで。公園とかはね、もう遊べる感じではないでしょうね、遊べる感じではね。で、これ川沿いもね、雪すごいですよね。だから、除雪とか雪かきしなければどうなるかっていうのはね、本当ひどい感じでよくわかりますよね。ひどいことに絶対なります。ということでね、はい、これもね、小学校の、あれ、校庭のようなんですけども、大変なことになってますね。まあ、ちょっと埋もれて遊びたいなっていうね、ちょっと童心に帰るってくるような感じなんですが、これね、ちょっと小さめのスーパーがありまして、駅周りはね、本当に大手の商業施設が少なくて、こういう個人というかね、小さな地元感あふれるあれが多いですね。ということで、高田城址公園というのが、これ、標識映ってますけども、もともとね、高田藩というのはね、歴史的にはあって、それがね、廃藩置県とかで高田県というのになって、で、それでね、あれ、北の方にね、直江津というエリアがあるんですけどもね、そこが直江津県であって、そこくっついてなんか上越市になったみたいなね。ということで、新潟県で一番大きいね、市のようです。面積的にね。でね、これ、大通りの方まで来ましたけれども、これね、雪が積もってたね、どんな感じの雪の質なのかなと思ってね、これ知ってみました。結構なんだろう、氷の粒がね、集まったような感じで、かき氷の粒のようでまたちょっと違うような感じのがね、っていうかすごいでしょ、この雪の量がね。何メートル積もってんのみたいな。2メートルはね、軽く超えてますね。はい。ということでね、この駐車場へ行く道もね、雪が積もって実質行き止まりみたいな感じで。はい。こちらがね、リサイクルショップで、私ね、リサイクルショップ行くの好きなんでね、各地のね。私の好きなアイドルグッズとかね、結構安く売っててお得なお店でした。これ、上越大通りという通りなんですけどもね、上から見るとこんな感じで。まあ雪ももちろんすごいのお分かりいただけるかと思うんですが、そんな感じでちょっと大型の商業施設が増えてきたり、あとね、左手とかオフィスビルみたいなのがね、あるの分かりますか？結構駅周辺とかはね、オフィスというよりはその個人の商店みたいなのが駅周り大変多かったんですけども、この上越大通りというね、駅から少し離れたところになってきて、そういうオフィスとかね、保険会社のあれだったりとかね、オフィスビルとか結構増えてくる感じで、ちょっと離れたところがそういう業務系のね、あれが、建物が増えてきて、まあ、そんな感じで、ね、ちょっと特殊な作りになってるかなと、多分歴史がね、深い都市ゆえのことなのかななんてね、勝手に推察してますけども。ということでね、大変歩きにくい歩道ね、雪がの周りをね、歩いている感じですけども、ほら、すごい高さでしょ、これね。そこから覗かせる、なんか、植物、いい感じですよね。ということで、高田エリアのね、中心部分は、ご紹介、この辺りにしまして、これからですね、ちょっと大変なことになりました。上越市の郊外の方ね、春日山とか直江津とか、あと、上越インターとかのね、周辺、商業施設多いので、その辺りのご紹介もまたします。